俺はいつも前に冷たく接してきた。昼飯一緒に食べようって誘われても、友達と食う約束してるからって断ってたし、一緒に帰ろうって下校口で待ってくれていた時も、一緒の帰るとカップルみたいに思われて嫌だって言って一人で帰ったし、お前は勝手に後ろからついてきてたけど、けどとある日掃除当番でゴミ捨てに行ったら偶然お前が体育館裏で団地と何か話しているのを見かけた。多分告白をされているとなんとなく分かった。それを見た瞬間、どう表したらいいかわからない、何かに縛られたかのように胸が苦しくなった。どうしてかわからない、わからないけど、もしお前が告白に対してOKを出したら、そう思ってしまった瞬間、体が動いていた。俺の姿を見て驚いているお前の胸をつかむと、相手の男に対して、こいつ俺の恋人だから、そう言ってそこから連れ出して、そのまま誰もいないところまで来て、はっと我に帰る。さっきのは別に、お前が変な奴に絡まれてたから助けてやっただけで、そう言って必死に弁解したけど、自分の気持ちに自分で気がついてしまった以上、もうごまかしが効かなくなってしまった。お前は慌てる俺を見て、必死に笑いを答えてたけど、どことなく嬉しそうで。その日は、高校生になってから初めてお前と一緒に下校した。お互いの手が当たってしまうくらいの距離で歩いて、もどかしくなって手を握ったら、握り返しでくれて。そして、なんとなく気まずくなって、そのまま無限で手を繋いだまま、道が分かれるところまで歩いて、別れ際になってようやく決心がついた。手を離して、向かい合わせになる。俺、お前のこと、ずっと好きだのに、恥ずかしくて、ごまかしてたんだと思う。もしよかったら、俺と、付き合ってくれないか。めちゃくちゃ声震えてたし、曖昧だし、男として最高にかっこ悪い告白だったと思う。お前はそれを聞いて、今度は笑わずに、涙を浮かべながら俺に抱きついてきた。驚いたけど、そのまま抱にしめ返す。その場面を、犬の散歩中のおばあさんに見られてて、めちゃくちゃ恥ずかしかったけど。次の日から、昼飯一緒に食べようって誘われたら、俺、あいつと飯食うからって友達の誘いを断ってお前と食べるようになったし、一緒に帰ろうって下校口で待ってくれていた時は、おう、今日はどっか寄り道しようぜ、なんて返して、二人で帰ったし、周りに冷やかされるのを適当に流して、手をつなぎながら、これまで冷たく接していた分、これからは目いっぱい優しくしてやろう、なんて、そんなことを思いながら、また明日お前に会えることを楽しみにして、今日も眠りにつくんだ。